How are you doing, guys? It's Samurai Japan. さあ、今回は20回目を迎えましたみんなのサブスクリプションです。こちら吉田さん、ハミルトン、クロノグラフの登場です。This program is brought to you by 吉田さん。さあ、こちらちょっと今回どうですかね。色が違いませんか。ライトのカメラの、まあ、相性とか性能とかまあいろいろありまして、一つオレンジ色のライトを追加してみました、まあ、ちょっと茶系で映るかなとは思うんですけれども、調整していきたいと思います。というのも撮影をしてもちろんチェックするわけなんですが、それとですね、こうアップロードした際のこう色温度っていうのが違うんですよ。これ不思議なものでかなりこう白目に映ってしまう。それがまあ私的には少し気になってましてね。このぐらいでまあ逆にちょうど良くなるのかなというこうなんとなく探り探りみたいなところがあるんですけれども、まあそのような感じで行ってみましょう。こちらハミルトン、いつものブラックのボックスですね。シルバーのスーッアンボックスの前にですね、吉田さんからお土産いただいてるんですよ。これアマビエのピンバッジですよ。可愛らしくね。あとはまあいろいろこのような感じでいただいてるんですが、まあ、ご当地キャラですとか、うん、とっても嬉しいです。ありがとうございます。もうこういうの私好きなんですよね、実はね。でこれピンバッジですか、後ろがプスッと刺してカチッと。ありがとうございます。こんなお土産ね、やっぱ嬉しいですね。こちらアンボックスいきましょう。レッツオープン。じゃん、おっと、これはですね、まあもちろん動画撮影の前に確認をさせていただくんですけど、これベルト交換されてますよ。こちらが純正ベルトの方ですね。ハミルトン発音どうでもいいか。いやこれね、ハミルトンってのは何かと言いますと、メジャーリーガーのダルビッシュ有さん今いらっしゃいますよね。そう、まあ、どうでもいい話なんですけど、まあ、そこでたまたまハミルトンという同僚の選手がいて、ハミルトン、ハミルトン、ハーマテンっていうふうに、発音についてこう力説されていらっしゃったんですよ。で、それたまたま見て、ハミルトンと検索したら、まあ、昔に出てきたもんですから、それがね、その名残です。で、本体ですよ。はい。じゃじゃーんって言ったっけ？せーの。じゃーん。これですね。ちょっと拡大しましょうか。今これ、クロノグラフ、回している状態です。うん。ん？今、針がちょうど被ってますね。後で直しましょう。そうですか。もう私はもう最初から、うわ、かっこいいと。もう今日の お題は決まってますね。かっこいいと。でそれで、ベルトを変えていらっしゃって、これ、うん。成功のプレザージュですかね。これ、ザージュって書いてるんですよ。うん。で、要は、まあ、ディバッグ方式に変えてらっしゃると。オリジナルはですね、シンプルな微乗方式になってる。こんな感じですね。もう、いわゆる、もう、ヴィンテージバイブと。うん、よく、バイブって使いますけども、うん、ヴィンテージ感みたいな感じで使います。で、こちらに、ハミルトン公式ページも載っておりますので、ちょっと引いてみましょう。レファレンスは、H38416541 名称がイントラマティックオートクロノ。で今回の主な動画のトピックですけれども、エクステリア、サイズ、タイムグラファーですね、リストショット、コオロギショットなどになります。それではまずエクステリアざっと拝見しましょう。これは1968年に発売されたモデルの、いわゆるまあヴィンテージ回帰復刻バージョンということ、はい、発売は最近になりますよ、はい、ですのでもう最新のムーブメントが中に入っていまして、これはムーブメントは H31H31 ですね。でこれがパワーリザーブ60アワーズとなっています。こちら裏側はこのようになっています。
スクリーバックで閉じられていますね。そしてこの模様ですけれども、よく見ると HHH マークがザーッと入って演習場に、そうですね、ウォーターレジスタント10バーとありますね。そして品番レファレンスがありまして、それからスイスメイドと、これ非常に綺麗なんですね。ツルピカですよね。でも伝統的なこのクロノグラフのシェイプということで、しかもこれドームドサファイアですね。わーすごいな。そしてここが面白いんですけれど、曲げ針、曲げられていますね。ですのでダイヤルは、縁取りの部分、白いところですね、この周りのここが少し下がっている、いわゆるボンベ、スタイル、ヴィンテージに回帰している感じは伝わるかなと思いますね。そして逆パンダの右側は30分ケイトで、この白い長い白いクロノグラフの針で、左側の時刻の秒針ですから、今は5時33分の15秒付近と、でデイトは真下に6時方向についてますので、いわゆるもう本当にシンメトリー、シンメトリック、安定感ありますね。綺麗ですね。このベルトね、変えてらっしゃいますけども、色味はこのようにこちらの方が明るめですね。でオリジナルの方はタンニングといいますかね、タンがかったカラーに、濃いめのブラウンとなっていますね。やはりこのブラウンとブルーの文字盤の相性、非常に綺麗で、いやーおしゃれだなと思いますね。はい、これがお値段おいくらでしたっけ、正規では28万6千円との人によっては並行店で買う場合もあるでしょうし、いろいろありますよね、お値引きがあったりとかということで、これよりはぐっとバジェットを抑えて買うことができます、最大の特徴ですね。もちろんデザインもかっこいいんですけれども、中のムーブメントバルジュ7753、これですよね。ハミルトンでは H31 と呼んでいますけれども、まあいわゆるモディファイをして、パワーリザーブも60時間まで延長していると、パワーリザーブ60 hours ですからね。とその前にこちら面白い機構、これなんか小袋がありましたね、2センチ角の、なんだろうと思いますよね。そうすると中から何やらこのような、とんがり棒が出てきますね。 H の先にとんがっています。これは何をするかというと、ここの左上にですね、デイトの調整がついてるんですよ。つまりここを押すと、やってみますね。これ今ちょっと縦横になっていますけども、ご了承ください。これをつまり押すとですね、押しますよ、クリック、18 19 20 と瞬間早送りができるわけですね。これとっても便利ですね。この棒でなくても、爪楊枝であるとか、クリップ、事務用品のクリップ、そんなものでも普通に軽くできるでしょうから、合わせやすくて、なおかつ面白いギミック、そしてやはりデザインのこのコードであるとかに落ち着きながらも美しくてシックでおしゃれと、こちら文字盤どう映っていますかね。基本はこちらはネイビーブルーですね。そして周りがクリームホワイトになっていると、ツートーンになっていますね。でそれからじゃあ一気にいきましょうか。クラウンですけれども、これがまた大きくて使いやすいんですね。これねじ込み式です。で10気圧防水10バーとなっています。ウォーターレジスタント10バーですよ。安心ですね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、ああ9ですか。まあとっても深いので、まあ安心できます、ね、巻いてみましょう。音は聞こえましたでしょうかね。入っているといいんですけれど、操作性の良い
仕様となっています。そしてねじ込んでギュッギュッギュッと。それでじゃあ今ストップウォッチを止めてみましょうか。これで一旦止まりますね。バッチ白い秒針が止まります。でもう一回押すともちろん、はい、今度はリセットをしてみましょう。ですのでこの右側と秒針がパチンと戻りますよ。せーの、パチンと。クリック感ですね。クリック感非常に良いですね。うん、とっても気持ちがいいですね。でこのシェイプももう典型的と言いますかね、ムーブメントが一番皆さん気になるかと思いますね。これはベースがバル17753、まあ今は ETA の会社名になっていますけれども吸収されましてね。パワーリザーブが60時間、でここの良いところ、まあ超名機ですよね。もう何十年とそれこそ使われている名機ですけれども、以前はロレックスのデイトナにも使われていたぐらいですね。でブライトリングのフラッグモデルのナビタイマーであったり、まあ現在です、うん、もうティソ、あとはツェッペリン、もうたくさんのメーカーに搭載されている。でこれはムーブメントのサイズが30ミリということです。幅40に対して30ミリのムーブメントが入っているという風になっています。写真挿入していきましょうね。サイズ測定へ行ってみましょうか。ふい、まずは幅、これがぴったり40ミリですね。 40.0mm ぴったり、非常に測りやすいですね。それからまあ手首に乗せるものとしては非常に大事な縦ですね。縦のラグトゥラグ、これは48mm 台、 48.8mm となっています。 48.8mm ですね。とてもコンパクトでしょう。だからこの厚みですね、これはドームドサファイアも含んで全部ですけれども、14mm 台となっていますね。 14.6mm ですね。これは 14.6mm と。これはどうでしょう、うん、クロノグラフですので、うん、It's okay ですよね。はい、こちらラグ幅、ベルトの幅ですね、これはぴったり20ミリとなっています。 20mm と。そうしましたらタイムグラファーへ行ってみましょう。 Let's go。 こちらもう 2,3 分見るだけで OK でした。もうご覧のようにもうぴったりとまっすぐ滑走路のように安定してます。すごいな。まずもう、日差ゼロですね。ゼロセカンドパワーデイですよ。アンプリチュード振り角もオーバー300、300度以上出てます。ビートエラーもゼロ。そして振動数は 28,800 振動ですね。なんと素晴らしい調整力と、築き上げたものがこうさせていると言うしかないぐらいの素晴らしいですね。まあこれは幅が40ですので、もう全く厚みの 14.8 ですか、厚みを感じさせない、まあノープロブレムですね。うん、これでしたら、まあ、ラグトゥーラグもここ見てくださいね。ここラグトゥーラグですね。ここももう50ミリ以下ですから、コンパクトに収まっているのがお分かりかなと思いますね。綿棒は1本入りますが、スパッとね、降りていく感じがありますね。で、ラグももちろんこのようにぐーっと下がっていますので、うん。まあ、エルゴノミクス。すごいな、これ。ぴったりなんですよ。もうレザーもサイズもぴったり。くださいって言ってるわけじゃなくてですよ。ええ。はい。まあ、このような感じで、どうでしょう。すごいな。ちょっとオレンジ消してみましょうか。オレンジというか、まあ、電球色ってやつですね。はい、電球色を消すとこのように映ります。このブルーがやはり映えますよね。そしてブラウンのレザー、とっても綺麗ですね。
思わずこうカチッとね、用事がなくてもクリックしたくなると、このっていう感じも非常に軽いですね。いわゆる本体ヘビー、まあレザーだから軽いとかっていうよりもそもそも軽いですね。そしてまあこれはぐるぐる回すと典型的なぐるぐるぐるっとコマのように回る感じのイメージ、まあ私の場合はナビタイマーとかが懐かしいですけれども、もうそのような感じですね。これは良いですね。美しいですね。ギュッと寄せてみましょうか。そうするとこのような形に映ります。まあ画面上ですとどうでしょう。濃いめに映っているのかなと。もう少し、明るいネイビーと思っていただいたらちょうど、まあこのぐらいですかね。ちょうどこちらが、肉眼の感じと同じカラーリングに見えますね。非常におしゃれですよね。はあ。パーグーチョキ。パーグーチョキ。こんな感じですね。グーチョキパーですよね。で、あとは、ロールプレイングしてみましょうか。そうですね。はい。こちらの、数値は、先月は、まあいいか。まあそういうその寸劇なんですけれど、まあ寸劇によって人からは、まあそんなにじっとして見ることはあんまりないですよね。このあたりの遠目で見えるわけですね。で、この白目の逆パンダ仕様ですから、非常にアトラクティブで引きつける感じがありますね。あ、この人おしゃれだなっていうイメージが私はしますね。実際にはこのように常に動きますので、人というのは。このように非常にアトラクティブな、ハンサムなモデルですね。かっこいいですよ。かっこいい。普通にかっこいい。欲しい。出ました本音。これ買うかもしれないな。いいですね。で、視認性も非常に良いですから、私はこれ今画面越しに見ているんですけれども、まあ全く問題ないですね。今4時50分付近ですよね。で、クロノグラフの方もまあ白と黒のコントラストが効いていますので、とっても視認性が良いと。で、電球色をつけるとこのような感じに映ります。リストショット大丈夫ですかね。綺麗ですよ。はい、もうちょうどいいサイズと言った方が適切、最も適切ですね。パチン。おー、どうでしょうか皆さん。これとってもいいですね。非常に明るいですね。そうですね。実際も、針は細め、ルミノバの部分は細めではありますけれど、これで十分な視認性を保っていますよ。はい、このような感じですね。今カメラ性能が良いので、周りも映っていますが、実際の目で見ると、全くダイヤルは見えていなくて、蛍光塗料だけが映っている状態です。とっても綺麗ですし、で、残光、部分も、まあ、だんだんと弱ってきてはいますけれど、まあ、ごくこれは標準かなと思いますね。次は埋葬図へ行きましょう。それでは埋葬図でございます。皆様いかがだったでしょうか。これ私、とっても気に入りましたね。で、コレクションとしてはアメリカンクラシックのラインと、まあコレクションと、の中のイントラマティックオートクロノという名称になっていますね。こちらとっても世代も幅広く使われていますし、やはり安定の人気というのは頷けますよね。で、こう、なんて言いますかね。デザインがおしゃれですね。ちょっとつけたり切ったりしてみましょうね。で、これ今、白色 LED どうですかね。AR コーティングされてますね、これは。
へえ、素晴らしいな。こう全体的な性能の高さ、そしてまあどこへも持ってもいけるこのバーサティリティ、とっても好きですね。いや、これは大多数の方がお求めになる、その意味がやはりわかりますよ。出ました、やはり。それでいて割とカジュアルにつけられるという側面もありますよね。カジュアルさとフォーマルの狭間、ちょうどいいラインを言ってるのではないのかなと、まあ、最後の締めの言葉何にしようかなとふとやはり 思いついたのがかっこいいと。これで十分ですよね。うん、かっこいい時計です。もうかっこいいとしか思いつきませんので、今回は以上とさせてください。吉田さん、どうもありがとうございます。そして皆様、いつもご視聴ありがとうございます。いろいろコメントくださればなと思いますので、お気軽にください。お待ちしています。これ買いですよ。